オナイダ湖オナイダ湖は、アメリカ合衆国のニューヨーク州にある湖で、面積79.8平方マイルであり、全体が州内にある湖では最大である。長さ約21マイル、幅約5マイルで、平均水深22フィート、湖岸の長さはおよそ55マイルである。五大湖の近く、シラヒュースの北東に位置し、オナイダ郡とオスウェゴ郡に属する。 西からオナイダ川が流れ出しオスウェゴ川を経て、オンタリオ湖へ注ぐ。流入河川は、オナイダ、クリーク、フィッシュクリークなどがある。フィンガーレイクスには含まれないが、その親指とされることがある。浅い湖ため、より深いフィンガーレイクスの湖より夏は暖かく、冬は凍結する。湖内のフレンチマン島に、フレンチマンアイランド州立公園。 東岸にベローナビーチ州立公園がある。湖の名前は、ネイティブアメリカンのオナイダ族に由来する。18世紀から19世紀初め、オナイダ湖とそこに注ぐウッドクリークは、大西洋沿岸からハドソン川を通りもホーク川で、アパラチア山脈を越え陸路となるオナイダキャリーを経て、ウッドクリーク、オナイダ湖へ至る水上交通路の一部であった。 同内田湖からは、同内田川などを通って、オンタリオ出で得られた。1792年から1803年にかけて、同内田キャリーを通る運河が作られると、同内田湖を通る商船は大きく増加した。1825年に完成した、エリー運河は、同内田湖を迂回しており、湖周辺の人は東への水路を得られなかった。1835年に、同いだ湖とエリー運河は、 運河で繋げられたが、木製の肛門が用いられていた。この運河は1863年に閉鎖された。20世紀初めにエリー運河がニューヨークシューバージュ運河に作り替えられる際は、自然の川は湖ができる限り利用された。この新しい運河は、東のシルバンビーチで、同いだ湖に繋がり、西のブルーワートンからは、同いだ川が運河の一部となっている。同いだ湖は、 氷河期の終わりに存在していた氷河後色恋の残りである。ありがとうございます。